敵将が今はに我らを呪われし一族と。無限は欲深い。世のすべてを欲すほどに。同じ国の民だ。侮辱するな。そこの剣士、どきやがれ。そうはいかぬ。剣を収めろ。うるせえ。俺らにあんなくさまずい飯出しやがって。そいつに痛い目見せてやらねえと気が済まねえ。愚かな。てめえ邪魔すんじゃねえ。お手柔らかに。行くよ。行きますか。聖火の光を輝きたまえ。来た来た、行っといで。よっしゃ。はあ、腹減った。そなたは。みんな、怪我はないか。もう大丈夫だ。さあ、家に戻るといい。助力に感謝する。俺は光という。かつての仲間たちを探しに旅に出ようと考えていたところだ。そなたも旅をしているのか。先ほどの戦い見事だった。そなたさえよければ共に行かないか。よろしく頼む。この剣存分に振るおう。祈ってんのか、光。やめとけよ。んなことに意味があるなら。そいつらは砂の中にいねえ。今頃、剣を握ってる。祈ってなどいない。ただ、考えていた。同じ理想を胸に死んだ者たちがいると。この剣は友のために。時間だ、王子殿。行こう、リツ。ビビんなよ、光。そのまま返す。俺は成り上がるんだ。天に届くくらい上まで。
こんな地べたで死んでたまるかよ。心強いなリツ、進むぞ、布告のために。行くぞ。このまま進むぞ、リツ。おう。よし、光殿の活躍で敵がひるんだ。今こそ好機です。時は来た。我ら九国が砂漠の覇権を握る時だ。無限殿が率いるのは九国が誇る最強の兵、荒れ狂う風となり南の軍勢を散らしましょう。そして交尾で木を伺う砂たちが一気に流れ入る。風が開く道を砂が舞うのです。敵将を葬るまで。火山、相も変わらず見事な策だ。戦場のすべてを見通すその目、さすがは九国のわしよ。ご分。戦に運などない。あるのは力のみ。弱者の屍の上に強者が城を築くのだ。引っ添え布告の砂嵐よ。下船な南の民どもめ、力の差を見せてくれよ。鬼神のごとき強さ。あれが九国の赤き鎧、無限将軍アゲハ。その程度か、南の民どもよ。佐治分隊長。光、振り返るな。進め。光、来るぞ。光、無事か。我らは気高き九国の砂、ひるまず舞い続けるのだ。背中は任されたぞ、光。ではこちらも任されよう。進むぞ、雷鳴。どう攻める？投げ払う！
ここからだ。やるかよ。ブラゴン、行くぞ。これでどうだ。勝負はついた。無駄に血を流すことはない。光、来たのだ。あれが敵の総大将。ひるむなよ、光。散っていった友のため、負けはせぬ。決して。己屈国、我ら同胞の敵め。行くぞ、見なよ。光、来るぞ。どう攻める。何払う。ここからだ。やってやる。やるかよ。おっと、おっと、きな。いざ。どう攻める。わが信じる槍よ。行くぞ。終わりだ。まだだ。覇権をやるものか。貴様ら呪われし一族に。はっ。兄上。軟弱めが。敵に情けをかけるとは、クケの名を汚すな。敵将は討ち取った。勝利だ、兵どもよ。陛下、この栄光を得るため多くの血が流れた。しかしよくぞ勝ち取った、無限光。南が下り、敵はついえた。苦国は栄華を極めるだろう。
光よ、夜はいささか疲れた。兄上、敵将が今はに我らを呪われし一族と。やはり我らは。貴様はクケの純血ではない。気にするな。兄上も聞こえるのですか、あの声が。無限将軍に栄光を。その体験により苦国は勝利へ導かれました。貴様もよくやった。名を覚えておこう。リツ・ミシオと申します。光よ、貴様は甘い。強き苦国にふさわしくない。お前は強えよ、光。敵将を追い詰めたんだ。何を言う。皆の力だ。幼い頃から、一度も剣でお前に勝ってね。王子なのに実力で、兵の分隊長まで任されてよ。下民での俺から見りゃ、お前は、雲の上を歩いてる。リツ、何を言う。俺はずっとお前と共にいる。そうかよ。追いついてみせるぜ、必ず。また死に損なったな、光よ。長い戦いだった。失った同士に勝利を捧げよう。共に戦えて光栄だった、雷鳴。我ら名家は苦国の槍。おや、もう一人の功労者をお忘れか。忘れぬさ、火山。そなたの策あっての勝利だ。勝利こそ至上の美酒なり。今宵の酒はうまいぞ、光殿。いや、祝杯をあげるにはまだ早い。戦はまだ続く。それまでは辛抱だ、火山。やれやれ、光殿は相変わらず真面目だな。すべての戦に決着がついたとき、改めて杯を交わすとしよう。ああ、約束だ。
様、今日も精が出ますな。ほっとくと日暮れまで稽古やるからな。許せ、平和な証拠だろ。違いね。光様、俺にも教えてくれよ、ケン。いいだろう、棒切れとて抜いたなら容赦はせんぞ。はっ、やっ、とりゃあ、ぬっ。筋は悪くない、次は脇を締めることだ。はい。およしなさい殿下、下民に剣を仕込むなど。俺の友に何と言った。何が友ですか。下民は腐った飯を漁る国の恥です。同じ国の民だ、侮辱するな、決して。失礼を。うちの領主様をなめんなよ。光様、ありがとう。俺らを大事にしてくれる最高の領主様だ。礼には及ばぬ、民あっての国だ。光様、どうした月。酒場で喧嘩です。相手は無限様の兵でして、私たちでは。わかった、すぐに行こう。と思ってる。無限将軍の兵隊長様だぞ。戦は終わったんだ、兵隊がでかい顔すんな。無礼な客らしいな。光様だ、助かったぜ。城を追い出された光王子か。格下げってやつか。王から見放されたな、王子殿。てめえ、言わせときゃ。王はもうご老体だ。勢いは衰え、戦をしなくなった。もうじき無限将軍に王座を譲るだろうさ。わかったら酒をつけ。俺は無限将軍の兵隊長様だ。騒がしいな、静かにしてもらおうか。なんだ、王子殿。騒ぎたいなら
俺が相手になろう。その剣、抜いたのなら覚悟を持てよ。いざ！ここからだ。やっ！いざ！行くぞ。殿のために。殿のだ。世辞はいい。剣が錆びる。参った。さて、おとなしくお帰り願おうか。さすが光様。邪魔したな。酒を楽しんでくれ。光様、ありがとうございました。礼など、俺は務めを果たしているだけだ。あなた様が城下町の領主になられて本当によかった。見てください、皆の顔を。よく笑うようになりました。ご無沙汰しております、殿下。弁慶？そなたが一人で城下に来るとは珍しいな。何かあったのか？殿下、何も聞かずに西の城郭へお越しください。折り入ってお話がございます。わかった、行こう。それでは西の城郭にてお待ちしております。ここからだ。せい。行く。やっ。ごめん。ここからだ。行く。とどめだ。まだまだだな。まだまだだな。いい技だ。勝負だ。いざ！ここからだ。乱れ斬り。こちらの番だな。会心の一もらった。
ここからだ。はっ、いざ、ヒル会心の槍。ここからだ。ふっ、いざ、クコクの誇りとともに。まだまいい技だ。陛下、なぜ城下へお呼びくだされば城へ伺いました。城では語れぬことだ。光よ、余は生涯をかけ国を広げてきた。戦いに明け暮れ多くの血を流し、そして悟った。その先にあるものは無だと。光よ、お前は苦国に何を求める？友です。共に生き、同じ志を抱く仲間です。私は願っています。争いのない、血の流れぬよう。城下を任せたのは資質を見極めるためだった。そして見事お前は城下を結束させた。光よ、お前に苦国の次なる王を任せたい。陛下、何を。私などふさわしくありません。兄上がいます。無限は欲深い。世のすべてを欲すほどに。あやつの軍に不穏な動きがある。猶予はない。軍の動きを抑え、お前を王に迎える備えをする。考えてくれ、光よ。父上、私も願っております。光様が王となる苦国を。王など。しかし、軍の不穏な動きとは。兄上は何を考えている。状況をつかまねば。探りを入れてみるか、事情を知る者に。